あと新潮と文春がやってるこの中国の秘密警察の話な。はい、松下新平議員の中国人秘書です、うん、元秘書ですね、うん、元秘書な、はい、もうこれは前からね前やられてたんだけど、これうかつだよな、はい、今度逮捕されたからね、あの彼女の方がね、はい、そう新潮の26ページか、まあ、中国の海外拠点にある、うん、まあ、あの秘密警察っていうか、うん、中国警察の拠点ですよね、うん、と言われた秋葉原のビルね、そこに、はい、そこにやっぱり 出入りしてた人間が松下新平議員の秘書になって名刺も持ちですね、 で国会自由に入ってた、自由に入れるパスポートを持ってね、うん、やってたわけでしょ。これこそ辞任ですよ。そうだな、松下新平議員も、これ政治の金よりもよっぽど悪いですからね、これ、はい、でまあその詐欺容疑で書類送検したんだけど、詐欺事件は普通は警視庁捜査2課がやるんだけど、公安がやったと。これはもうこういうその、うん、ことを意識してですね、はい、やってんだと、こういう話だよね、はい、自身が経営する風俗店を整体院と偽り、20年7月に新型コロナの持続化給付金100万円を騙し取ったとされると、そういう事件なんですけどね、はい、まだスパイ行為とか、うん、そっちの方は立件されてないんですね。そうそう、どっちかというとただ単にそうそう、あのコロナの持続化給付金の、そうそう、まあ、あの詐取ということなんだけどね、ですよね、はい、だけど、うん、調べたのが捜査2課じゃなくて、はい、まあ、公安が調べてるっていうから、はい、やっぱりその本筋はそっちの方を狙ってんでしょうね、それは、うん、はい、だからその松下議員がなんでこの女にそんなに肩入れしてたっていうのが分かんないんですよね、はい、そうですね、うん、外交顧問兼外交秘書の名刺を作ってですね、うん、議員会館への通行証も発行してたと、はい、だから出入り自由だったんだよ ね、 本当に、うん、一応まあ前にこれをあの文春が報じて文春を訴えてですね、はい、今係争中らしいんですけど、うん、これが出ちゃうとちょっと具合悪いでしょうね。そうですね、うん、しかも家族は、うん、まあ、あの中国人にそういう仕事をさせると良くないっていうのを家族は言ってても、全然この松下議員が全く聞かないで、そうそう、日中友好って言ってたと、うん、はい、で松下さんのパーティーには中国人が退去して、はい、あの来てたっていうからね、はい、中国に詳しいルポライターの安田峰俊の指摘、福州市を省都とする福建省は習近平が過去に長年赴任した地域で、党中央とのパイプも太いと。福州総会が福州市公安局の業務を代行して運転免許の更新を手掛けていたことは、国の出先機関の勝手な設置を禁じるウィーン条約に違反しており、日本に対する明確な主権侵害です。その団体の幹部を外交秘書として徴用し、機密情報を抱える議員会館の通行証まで与えていたとすれば、安全保障上の観点からも重大な問題でしょうと、うん、要するに、女性2人は秋葉原の一般社団法人日本復讐重有者重有社団連合総会の幹部、蕨市の女性が副会長、墨田区の女性は常務理事でした。この復讐総会はかねてから中国警察の海外拠点という疑いがあった、はい、もうあの前にしあの文春新潮が報じた時にはもうなんていうかそういう空っぽみたいになってたんですけどね、はい、これはもうあのアメリカでも関係者が逮捕されたりしてるんですから、これはもうその相当まずいんですけど、はい、それをまあなんでどういうきっかけで松下さんは使ってたんですかね、これ、はい、妻の母親が憤懑やるかたない様子で以下のように語っていた。娘が得たりも知れない中国人の後が政治家である松下の近くにいることについて再三再四、娘というのは奥さんね、注意していた。でも彼は全くその言葉を聞き入れず、いつも後の言うがまま、事務所で彼女の気に食わない人がいれば松下がその家を OK 辞めさせるなんてこともあったそうです。親にまで注意されてたんですけどね、はい、なんで辞めなかった、分かりすぎる、構造をなぜ押し通してたのかっていう、ね、そうね、これもちゃんと松下議員はなんか釈明すべきだよな、これ、はい、今回、まあ、セキュリティクリアランス制度っていう、国会でね通りましたからね、はい、やっていくわけですから、ちょっとこういうのを考えて、こういう人いる段階でもう、そうだね、はい、機密に触れちゃいけない人ですよね、まあまあそうだよね、はい、もうてかもう、まあ、公認外してほしいですよね、自民党は何やってんだと、